We have Harry Potter character and Fantastic Beasts character and Warner Brothers original design. The latest one from Warner Brothers is Marauders Map. The most popular one is elder one that Albus Dumbledore one or Harry Potter. これは種類あるんですけど結構キャラクターだけじゃなくて面白い杖もたくさんあります。ダークアーツ、闇の術の杖、ボルデモートの仲間のこの仮面の3つにバジリスクって言って大きい蛇が僕のやつはいついてるちょっと重めの杖だったりとか、グリフィントンはい髪飾りやそうです。これ一番わかりやすいですね。これ髪飾り見るまでもなくそのままなんですが。やばいやん。こういううわそのままこの羽が巻きついたデザインになっていて、この3つですね。さあ、お時間が来てます。よかったです、店内入ってこなくて。お忘れかもしれませんが、こちらのショップの中、キッチンマスコット空想上の人体サイズを探していると思います。
一回整形したらね、なんか重さは多少違うので、そんなに筋肉がね、そう30から38に上げていかれる。これもあるし、これもあるし、これもあるし。